はい、ロイター通信でチベット、南モンゴル、香港、ウイグルで大変な弾圧を受けて毎日たくさんの方が苦しんでいる中での中国でのオリンピックは反対ですので今日ここに来ました。あと香港の方オリンピックは平和の祭典ですから、これはその資格のある人間たちがやる分についてはこれは問題はないと思うんですけども、中国共産党中華人民共和国にですねその資格があるかどうかは大いに疑問のあるところだと思います。世界中から指摘されているウイグルジェノサイドを全く無視してこれを強行したことは、まさにジェノサイドに加担する、それを支援する、間接的にね、そういうことになると私たちは思ってますので、だから反対しているという。